白坂慎太郎の経済ニュースの本質。白坂慎太郎です。今回は資本主義とはというテーマのお話を聞いていただければと思います。まあ、最近ですね、新しい資本主義という言葉がですね、出てきているんですけれども、新しい資本主義っていうのを考えるということであれば、やっぱりそもそも資本主義って何なのかという、原点から考えるというのがですね、一番大事だというふうに思っていますので、今回はそもそも資本主義っていうのはどういう考え方なのか、最初どういう考え方で生まれてきたのかという原点みたいなものに関してのですね、学びっていうのを深めていきたいというふうに思います。で、資本主義っていうのは資本が大切であるという考え方ですよね。簡単に言えば資本主義っていうのは資本が大切であるという考え方ということになります。で、資本って言えば広い意味で言えばお金ですよね。お金っていうのが資本ということです。決算書の中でいけばですね、資本金ということで、資本っていうのは金額換算するといくらということで、実際ですね、記載するわけですから、基本的に資本っていうのはお金であり、もっと正確に言うならば投資家が出資したお金、これが資本ということになるわけですよね。だから投資家が出資したお金、資本が大切であるという考え方が、資本主義の原点中の原点、根本中の根本ということが言えると思います。じゃあなぜその投資家がですね、出したお金、資本がですね、資本金が大切なのかという考え方になったのかということなんですけれども、社会をですね、発展させていくのは、いつの時代も新しいことに挑戦する、起業家なんですよね。それは冒険家という言い方もしていいと思いますし、起業家なわけですよ。だから新しい場所、例えば新天地の開拓であるとか、もしくは新規事業であるとか、新商品を作るとか、新サービスを提供を始めるとか、要するに他の人がやっていない新しい何かっていうのを作る、そしてそれを世の中に広めていく、そういうこうね、新しいことに挑戦していく、冒険家、起業家、この人たち、この存在っていうのが、結局社会っていうのを、いつの時代も発展させてきたということですよね。ただその新しいことっていうのは、過去に、うまくいっていた古いやり方を繰り返すよりは明らかに失敗のリスクっていうのが高いわけです。なので、人っていうのは矛盾してますから、新しいものに対してね、ワクワクドキドキするっていうところもあれば、新しいものに対しては警戒する、っていうところもすごくあるんですよね。そういう人間っていうのは矛盾した、二面性っていうか両面持ってるということですよね。全てがですね、全部古いもの、過去からの、既存の、延長ということになると、これは退屈してしまうんですけれども、逆に、新しいものっていうのは、試してみてないということで、すごくこう手を出すのが怖いわけですよね。もしかしたら、これだったら、もうすでに効果が保証されているということを、繰り返した方が失敗の確率っていうのは小さいわけですよね。新しいことに何らか、挑戦するということであれば、まだ、うまくいった考え方とか方法っていうのが確立していないわけですよね。商品としても、本当に役に立つのかとか、価値が高いのかっていうのがまだわからない、価値がしっかりと定まってないものですよね。だから新しいものに手を出すっていうのはすごくこうね、ワクワクドキドキする部分もあれば、怖いっていうね、不安とか恐怖っていう、感情の表裏裏返しにもなりやすいということですよね。そうした時にやっぱ社会を発展させていくのは常に新しいことに何らか挑戦していく冒険家であり起業家なわけです。しかし、起業家は今から新しいことを始めるわけなので、簡単に言えば元手を持ってない場合が多いわけですよね。で、そうした時に元手があれば結局冒険に挑戦したい、もしくは新しいことに挑戦したいという意欲のある人物がいたとしても、その元手がないために結局冒険が始められないということがあるわけですよね。で、そうした時に資本主義の一番原点とも言える
物語というかエピソードっていうのはやっぱりコロンブスですよね。コロンブスがまあ結局ね、冒険する意欲はあるわけですよ。ただお金はまあ足りない、お金は不足してるわけですよね。っていう、まあ冒険意欲はあるけどお金が不足している企業が冒険家コロンブスがいて、そのまあコロンブスの冒険を可能にするためにはやっぱりお金元手っていうのが必要だということだったわけですよね。それにまあお金を出したのがまあスペインのイザベラ女王だったということで、まあ、イザベラ女王がまあ冒険に必要なお金っていうのをまあコロンブスに出したということになるわけですよね。でそうするとまあイザベラ女王はコロンブスと逆ということになるわけです。イザベラ女王は冒険する気はないわけですよ。それこそこう身体的なまあ危険っていうのをね、犯す気持ちはないわけですね。だから冒険する意欲はないんだけどお金には余裕があったわけです。だから冒険する意欲があるけどお金が足りなかったコロンブスに対して冒険する意欲はなかったけれどもお金に余裕のあったイザベラ女王が、まあ、お金を出したというのが、まあ、資本主義の、まあ、原点ともいえる、まあ、物語エピソードということになるわけですよね。でそうした時にじゃあ実際コロンブスは、まあ、それで、ね、冒険が可能になったわけですけど、冒険を可能にしたのは何だったかって言ったらそれは、イザベラ女王による出資、つまりお金、資本金だったということですよね。でこれが、まあ、資本主義の、まあ、一番原点ということになります。だから資本がなければそもそも冒険自体が始まらなかったわけ で冒険によるまあ結果っていうのもまあ生まれなかったということですよね。だから結局その結果を生んだのは冒険であり、その冒険をまあ可能にしたのが最初の原点として資本金だったということで、まあその資本が大事であるという考え方、つまり資本主義というのがまあ始まっていくわけですね。でまあ、その資本主義っていうのは、まあ、時代とともにどんどんね、まあ修正改善が図られて、資本主義は資本主義そのもので、まあ結局、まあ磨かれていくっていうか、改善が進んでいくわけですけども、まあ、最初はそのイザベラ女王みたいな、まあまさに王ですよね、みたいな、まあかなり大きな金額の、まあお金の余裕がある人物が投資家だったわけですけれども、まあ仮に分かりやすく投資家がもし一人の人が投資家であるということで、あれば、まあ、実際その起業家ですよね、まあ、例えばコロンブスならコロンブスという起業家冒険家が失敗した時の金銭的な、まあね、損失っていうのはもしお金を出している出資者投資家が一人だっていうことであれば一人が全額、まあ、丸損するということになるわけですよね。だからお金の面で、まあ、結局投資家が大きな、まあ、ハイリスクっていうのを負っているということだったわけです。なので、まあ、挑戦するのが、まあ、起業家である冒険家であると。で、まあ、起業家冒険家に、まあ、お金のリスクと、まあ、身体的なリスクの両方を背負わせるということは、まあ、そもそも冒険を、ね、したいという、ね、人物が出てこないということで、じゃあ少なくても冒険家からお金の面のリスクを分離しましょうと、分けましょうということで、まあ、資本と経営の分離っていう考え方が始まるわけですね。うん、なので、まあ、結局冒険家は、まあ、ある意味その、ね、当時の冒険時代でいけば、まあ、身体的なリスクは取りますと。その代わり、ね、お金に関してのリスクは投資家側が取るという形で、まあ、資本と経営っていうのをまず分離したわけですね。で今度はその出資っていうお金の面のリスクって言った時に、じゃあ一人で全額お金を出すということであれば、まあ、もし起業家冒険家が失敗した時の、まあ、金銭的な損失っていうのは、まあ、一人で、ですね、出資者一人で、まあ、全額、丸損するということになりますので、じゃあそれをなんとかできないかっていうことで、だったら必要なお金を一人じゃなくて、まあ、みんなで少しずつ出し合いましょうという考え方が出てきたわけですね。でそれで、まあ、一人ね、大きな金額っていうのをドンと出すのじゃなくて、みんなが小口で少しずつ出して、まあ、結果合わさった大きなお金で、まあ、冒険家に冒険してもらう、起業家に起業してもらうという仕組みになっていったわけですね。それがいわゆる株式会社という仕組みになったわけです。で、なった時に、じゃあ、ね、冒険家からはお金のリスクを外す。で、投資家は結局みんなでお金を出すことでリスクを分散する。っていう形で、まあ、資本主義っていうのは発展していったということですよね。で、そうした時に、まあ、結局経済っていうのを発展させるっていう意味では、この資本主義、そしてその資本主義から生まれた株式会社っていう仕組みが中心になったということですよね。
まあ、そうしたときに、まあ、例えば投資家っていうのは、まあね、自分が背負わなければならない最大損失っていうのは、まあ、結局自分が出資した金額に限定するという仕組みで、ですね、株式会社っていう仕組みをどんどん発展させていったということですよね。まあ、実際だったなので、まあ、例えばその出資した会社っていうのが、まあね、利益を出すどころか逆に赤字を出したと。しかも赤字がね、まあ、例えば、まあ、今のお金で言うならば、例えば100億とか、まあ、すごく大きな金額の赤字を出したとしたときに、じゃあね、そのお金を出した、要するに出資者ですよね、投資家はどこまで責任を持たないといけないかって言ったら、その100億に関してははっきり言って責任を持たなくていいということですよね。まあ、あくまでもその株式会社っていうのは投資家のリスクっていうのを小さくするっていうための仕組みなので、結局たとえ会社が経営を失敗して100億損を出したとしたとしても、実際投資家が負わなければならないリスクっていうのは自分が出資した金額だけということです。だから例えば100万円出資してたっていうんだったら、まあ、その株主はね、会社経営が失敗したことによる100億に関する責任はないんですね。そうじゃなくて、自分が出資した金額が最悪、まあ、全く返ってこなくなる、まあ、つまり例えば100万円というのが最大損失になるということで、まあ、どんどんこう資本主義っていうので、まあ、リスクゼロっていうのはありえないんですけれども、まあ、冒険すれば身体的なリスクっていうのは当然あるし、経営すれば、しかも経営も経営で新しいことに挑戦すれば当然失敗するリスクっていうのはゼロにはならないし、まあ、投資家に関しても、まあ、お金を出す以上は、まあ、結局、ね、損する、リスクっていうのをゼロにするってことはできないんですよね。でも時代の流れとして、まあ、そのリスクっていうのをゼロにはできなかったとしても小さくしていこうということで、まあ、常に改善っていうのが図られてきたのが、まあ、資本主義っていう考え方であり、その資本主義から生まれたのが株式会社っていう仕組みだったということです。でそうした時に、まあ、今回のテーマっていうのは、まあ、資本主義とはっていうテーマなんですけど、まあ、資本っていうのはお金ですと。だからお金が大切だっていう考え方が資本主義っていうことですよね。でその資本っていうのは、まあ、広い意味ではお金全般ですけれども、まあ、より厳密に言うならば、まあ、結局冒険を可能にした企業を可能にした結局資本金ですよね。まあ、投資家が出した資本金が大切であるという考え方が資本主義の、まあ、狭い意味での定義ということになるわけです。なので、まあ、資本主義というのはもともとヨーロッパで生まれて、その後アメリカで発展していったということになるわけですけれども、まあ、結局ヨーロッパ、アメリカにおいて、じゃあ会社って誰のものなんですかと、株式会社って一体誰のものなんですかって言ったら、まあね、はっきり言って議論の余地はないわけですよね。なぜかって言ったら資本主義っていうのは、ね、投資家が出資した資本が大事であると、資本金が大事であるっていう考え方なわけですから、いや、それは株式会社っていうのは株主のものだということで、もうそれで終わりっていうことですよね。まあ、それぐらいこう分かりやすいっていうか、はっきりしているものだということです。まあ、そこでね、新しい資本主義っていうのは、まあ、それこそ日本で言えば江戸時代、後半、もう幕末の頃ですよね。もちろん、日本の江戸時代に、ね、資本主義どころか新しい資本主義っていうのは全然考えられてもいなかったわけですけれども、あくまでもヨーロッパアメリカの話ですが、日本で言えば1860年代後半ぐらいですよね。まあ、それで、まあ、ヨーロッパアメリカのように先に資本主義っていうのが発達していた地域ではですね、まあ、新しい資本主義っていうのが求められていたということですよね。まあ、なんでかっていうと、まあ、結局株式会社において、まあ結局その、ね、お金を出す資本金を出す投資家と、それから会社の実際経営を行う経営者のリスクっていうのを小さくしようということで、まあ改善を考え方に対して仕組みに対して改善っていうのを図り続けてきていたわけですけれども、まあ、その経営者に雇われているですね、労働者の方で、まあ、結局大きな問題ですよねっていうのが出てきて、まあ、それがやがてこうね社会問題になっていくということで、今度はじゃあ経営と、まあ、労働ですよねに関する、まあ、問題っていうのが、まあ、資本主義において、まあ、次の大きな問題課題っていう形で出てきた。その頃からですね、まあ、はっきり言ったら今から150年ぐらい前から、まあ、新しい資本主義っていうのが求められるようになり、まあ、最初にですね、その解決案として解決策として提案されたのが社会主義になっていくというのが、まあ、今回のお話になります。毎日更新の励みになっています。高評価並びにチャンネル登録をお願いいたします。4大特典をプレゼント中です。説明欄からのメルマガ登録にてお受け取りください。はい、最後までご視聴くださり感謝しています。いつも本当にありがとうございます。白坂慎太郎の経済ニュースの本質。